小骨の夢に中指と人差し指をここにかけて、まあ、ちょっとずらしてるんですけど、で親指はその真下に置いてる感じです。もう普通です、本当に普通です。でもこのままイメージはこうやって出てくるんですよ。僕はまっすぐはこうだとしたら、はいはい、まあ、こういうイメージで角度、この角度だけ、はい、は人差し指だと思います。人差し指が最後に、はい、はい、こうやって残って中指を先に下ろして、下ろしてから、いや、もう手首も指もロックしてるんで、うん、このまま投げてって離れたところがなって感じですね、イメージは。僕もストレートをちょっとずらしてカットボール投げようと思ったこともあるんですけど、それは全然しっくりなかったですね。曲がりすぎちゃうとか、いや、全く曲がんなかったです。この握りでずっと投げてたんで、スライダーを。はい、だから投げやすいっていうのはありますけど。はい、その握りっていうのは、独学で、ってか誰かと教わって、昔から。はい、高校の時に、高校の二校上の先輩に教わったんですけど、それをずっと投げてて、はい。で、どんどんちっちゃくなって、今カットボールになってるって感じですね。まあ、一般的にはまっすぐあんま良くなくなるっては言われますよね。カットボール投げたら。それでカットボールやめるっていう人も聞いたことありますし、何人か。まっすぐ投げてないからじゃないですか。あそれこそ5割、6割カットボールだったら、まっすぐって大体何パーぐらい？まっすぐ、1桁っすね。1桁、はい、1桁パー、はい、大体、じゃあそんなに1桁が、いや、もっと、もっと少ない、まあ、1桁、はい。でも多分一登板に、今年で言ったら一登板に1球、2球ぐらいですね。それも一つの特徴だと思うし、うん、まあ、うちで言ったら登場とかは大きいスライダーで空振りを奪えるんで、そういうのも武器だし、こういうちっちゃい変化球も武器だし、って感じですね。僕はそのスライダーがどんどんちっちゃくなっていったんで、うん、そういう使い方になったっていう。ちっちゃくなってった理由じゃないですけれども、はい、なんでそうなってたと思いますか？まあ、変化球ってそのまっすぐと同じ軌道できて、最後こうしっかり曲がる方が、うん、しっかりというか、まっ、変化球と、まっすぐと同じ軌道できて曲がるのが理想だと思うんですよね。で、そのスライダーってやっぱ大きい分、そのちょっと膨らんだりとか、まっすぐの軌道がちょっとずれたりするのがすごく僕は嫌だったんで、そのまっすぐの軌道で乗せようと思ってたら、まあ、こっちには出なくなったんですけど、こっちにも出なくなったっていう。やっぱりその変化球ってその曲がりを求めてしまうんですよね。やっぱどうしても僕らも意識しないと曲がりを求めてしまったりとかがあるんで、その曲がりというよりもまず回転、ボールにどういう回転をかけるか、どのくらいの回転をかけるかっていうところを意識はしてるかなって感じですね、軌道よりも。その結果軌道が良かったらそれはいい球だし、それがうまくできなかったらあんまり良くない球だし、うん、